風見屋祭りかか。はい、皆さんどうもこんばんは、風見屋祭りです。はいということでですね、今日は一緒に夜ご飯食べようという生放送なんですけど、今日はですね、タイトルにもある通り冷凍の担々麺を食べていこうと思います。イエーイはい、で、今日はねプレミア公開なんですよね。だから、私は、今現在ですね、6月16日の夜19時を生きております。なので今これを見ているみんななんかちょっと待って、衣装みたいになっちゃうみんながねこれを見る頃は、おそらく今週の土曜日だから、今週6月20日か、6月20日の夜19時にこれを見ているわけですよねなんか新鮮な気持ちだな。なんかこう生放送形式のプレミア公開、今回ちょっと撮ってみようかなと思って、うん、まあでも私はね、気持ちは6月20日の夜19時です。だから今私土曜です。だからもう気持ちは土曜日、うん、気持ちは土曜日な感じで撮っていきます。でみんなはねもうリアル6月20日の土曜日なわけですよね。いや、どうなってるんだろうね、私今週の生き様はどうでしたか皆さんまあ私、あ、そうやね、そっかそっか、私土曜日の気持ちなんだ。そしたらあれです、いや今週も頑張ったな私すごい頑張った今週も。じゃあね、早速お酒をね飲んでいこうかなと思います。乾杯を、はい、していきましょう。いやー、おいしそうはい、ということで皆さん今日も楽しく生放送楽しみましょう。楽しく生放送楽しみましょうせーの、乾杯いただきます。かー、おいしい冷えてますね、冷えてます。今日はそう、それで担々麺なんですけど、まあなぜゆえ担々麺か、じゃあ私がね担々麺が好きなんですよはい、で今日私が食べていく担々麺はこちらです。ベベン、はい、汁なし担々麺ですね。はい、まあ、冷凍の担々麺にも種類がねたくさんあるのかなって気がするんですけど、中でも私は担々麺といったら汁ありか汁なしかで言うと汁なし担々麺が好きなんですよ、うん、で前ねずっと私ね汁なし担々麺はコンビニで買えるものだとファミリーマートの担々麺、ファミリーマートのこう冷凍売り場に売ってる汁なし担々麺がそのお母さん食堂で作って出してるやつですね、あれが好きなんですけど、ちょっと今回は初めてローソンの汁なし担々麺を見つけたので食べてみようと思って、今回はローソンのものを、セレクトしてきました。で汁なし担々麺ね、値段はねだいたいいくらだったかな、300円もしない250円ぐらいだったような気がします。でなんだろう、250円ぐらいで、まあ、1個買える。で私はまあ、最近はねやめてたんですけど、ちょっと前までファミリーマートの汁なし担々麺が常に冷蔵庫の中に、まあ、1個は入ってて欲しいという、冷凍庫のかレギュラーメンバーで、多分アイスクリームよりも常に冷蔵庫にいたと思うで、なんでファミマの担々麺が好きだったかっていうと、あれなんですよ、すごいもちもちしてて、でカップラーメンの担々麺とかも、まあ世の中いろいろね種類があってね、どれもお手頃な価格で買えるんですけど、どうしてもインスタントで担々麺を食べるってなると、汁ありだとね辛さがって感じだったりとか、
なんだろう、味の濃さがうーんって感じだったりとかしたんだけど、インスタントでも汁なしだと割とこう辛い感じというか、こうなんだろう、結構お店の感じに、まあお店にはね、どうなんだろう、お店にかなうかどうかって言われると難しいですけど、結構こうリアルな担々麺というか、はい、そんなこう生々しい担々麺というか、なんか言い方が言い方がちょっとやめてください、下ネタじゃないですよ汁なし担々麺の方が私は生々しくて好きですはい、って感じですね。あとは値段が、この本格的な担々麺にしてはお値段がね、そんなに高くないっていうのが嬉しくて、まあ、インスタ、なんだろう、外食、なんだろう、コンビニで買うインスタント麺とかにしてはね、高いと思いますけど、まあでもね、いいんじゃないですか。そうで、この汁なし担々麺なんですけど、作り方もすごく簡単で、あ、写真撮っとけばよかった。この袋から撮ると中にね、もうこの具材と冷凍の担々麺、もう冷凍の担々麺そのまま、もう担々麺が丸ごと冷凍されてるのが、もう一個こう温める用の袋に入ってるんですよ。で、別に小さい袋で山椒みたいなのが入って、辛味成分みたいな、辛味の辛い粉みたいのが入ってて、でそれを分けて担々麺をね、あれです、担々麺を、なんだろう、電子レンジでチンするわけですよそうで、電子レンジでチンをするのも、もう500ワットで7分だったかな、そう確か、私さっき7分ぐらい待った気がする、そう電子レンジで7分で、7分温めたらもうその袋の中で担々麺ができてるから、それをお皿に移して、で後から別に入ってた辛い粉をかけて混ぜ混ぜして完成っていうね。いやもうめちゃくちゃ楽。初めね、私ビビったの、ローソンのこの担々麺買ってきたらさ、右上にさ、これ見えるかな、ちっちゃくさ茹でって書いてあるの。だからさ、あれこれもしかしてお鍋で茹でるタイプと思ったの。だとしたらファミマの担々麺は電子レンジでできるからいいよなと思って、うん、なんか茹でかーい、めんどくさいなーってちょっと思ったんだけど、大丈夫でした。ちゃんと開けたら電子レンジてかね、書いてあったしね、この左下によく、内袋ごと、内袋、内袋ごとお皿にのせてレンジへって書いたでしょ。でレンジで簡単調理、そうで、しかも書いたしね、こう真ん中にもこのレンジで簡単練りごまを使った濃厚だれともちもち平麺、平麺って書いてありますよね。こんなに電子レンジ電子レンジ書いてあるのに、私は直前にね、一人で、これ茹でなの、茹では効いてないよってね、なってたっていうねはい、でじゃ肝心の中身ですね、どうなんでしょうか。まあ、このイラストだとね、まあ、こんな感じになってますけど、どのぐらいね再現度が高いんでしょうはい、見てみましょう、こちらです。はい、今日はね、みんながここにいないのでここに画像を出します。まあ、こんな感じで完成します。中にね、あ、外袋捨てちゃった。具材これなんだろう、ほうれん草と肉ごま、肉ひき肉、肉味噌と、これさ、イラストにはさ、タケノコが書いてあるけど、タケノコも入ってんのかな、どうなんだろう。ファミマのにもタケノコ入ってたっけな、タケノコどうだろう、ちょっと今食べて確かめよう。タケノコはさ、入ってたらさ、結構さ分かりそうだよね。私今めちゃくちゃお腹減ってるんですよ普段ね、こうあんま夜に麺食べないようにしてんだけど、今日はいいや、食べちゃおう。じゃあ今日はね、みんなになんかこっちとね、両方画像を出しておこうかな。そう、これをね、食べてますということで、ちょっともう一回ビール飲んでいいですか。うん、やばいということで、食べてみましょう。てかさ、私今日も写真綺麗に撮れたじゃないですか、すごくいいですよね、ちょっと
これ結構ね出来上がってそのままそのお皿に出した器でぐちゃぐちゃすると結構ぐちゃぐちゃに完成するんですけど私は今日はね皆さんにお見せするので別のお皿でねぐちゃぐちゃかき混ぜてからトングでこういったお皿に移し替えてみました。はーい、ではね食べていきましょう。わ、美味しそう。あ、じゃあこの担々麺ほんと好きなんですよ。なんだろう、あ、多分ね麺類だとねほんとトップを争うぐらい。まあでもお蕎麦とかも好きなんだよな。じゃあみんなもね食べてみましょう。みんなどの担々麺用意したんだろう。みんなも担々麺食べてんのかな、知りたい。せっかくだったらね一緒のもの食べてほしいなと思うんですけど。いただきます。うん、うん、なんかファミマだと似てる。なんか私が知ってるあのファミマの担々麺と割とうり二つな感じがしますね。いただきます。もうちょっと食べよう。うんうん、これ一緒か。あ、でも違うもんね辛っ。結構ね喉にくる辛さが。でなんかその辛いの苦手っていう人は多分その後から入れる粉をね少なめに入れてもいいかも。うん、じゃあなんか未来が見えるけど、ああ後にしよう。これ担々麺ね結構ね食感はね本当にもちもちしてる。なんだろう、生麺って感じ。みんなにねどう食レポを伝えるか難しいけど、生麺で太麺か細麺かって言われたら太麺。なんだろう、やっぱ冷凍だからかな、乾麺な感じがしないよね。カップ麺のさこう汁なし担々麺みたいなのも食べたことあるけど、それよりもねもちもちしてる。うん、びっくりした、パソコンが鳴って何だろうと思ったらウイルスセキュリティがアップデートしましたって。わかんないよね、なんか私パソコンが苦手だからさ。てか待って、タケノコと遭遇しないんだけど、タケノコどこにいるんだろう。いないんだけど、タケノコどれ？麺にすり込まれてんのかな。タケノコいる？タケノコめっちゃ粉にされてる。じゃあタケノコいる？みんな、え、これ食べてる人いるかな、一緒に。タケノコいる？あ、でも心なしかシャキシャキしているような、いや麺がじゃなくて肉味噌が、肉味噌に混ざってる説。うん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 、あ、そうそう、さっきそう未来が見えるって言ったのは、みんながこの私が盛り付けた汁なし担々麺ですね、この冷凍今日の汁なし担々麺に値段をつけるとしたらいくらですか美味しい、ちょっと食べ続けていいですか。普通に夕飯
ていいですか。皆さんいくらつけます？今日のやつ、今日の平均いくらだろう。私のね希望価格は、てか普通に美味しいから、1000円。800円ぐらいかな。800円。たけのこいないと思ってたけど、入ってる入ってる、肉味噌に入ってる。ほうれん草がね割とちゃんと入ってるかな。茎の部分が入ってたりする。茎の部分が普通に美味しい。でもどうだろう、心なしかファミマのやつの方が辛かったような気もする。でもね、これ確か作ってる会社一緒だったような気がするんだよね。ファミマのこの汁なし担々麺も、ローソンの汁なし担々麺も、作ってる会社が同じだった気がする。もしかして全く一緒なのかな、中身は。ちょっとそれに誰か検証してほしい。うん、やばい、ティッシュが手が届くところにない。めっちゃ口拭きたいんだけど。でまあでももうちょっと完食しそうだから。うん、私担々麺はね自分で作れないですね。みんな作れる？担々麺自分で。担々麺なかなか難しくない？私全くレシピが想像できないんだけど、まず何が入ってるかも分かんないんだけど、担々麺って。まあ唐辛子は入ってそうじゃん。なんかどこまでさラーメンと同じ工程なんだろうね。ラーメンの仲間のような感じもするけど、どこまでラーメンと作り方一緒なんだろう。あのスープみたいな、なんかスープのなんかこうラーメンと担々麺の分かれ道がどこなんだろう。でもうんうん。それともいつから違うのかな。あ、辛くなってきた。やっぱファイマだと辛さは変わんないかも。痛い、お水が飲みたい。うん、水が飲みたくなってきた。私ね、お水は1日3リットルくらい飲むんですよ、ちなみに。めっちゃ普段水飲むんですよね。なんか肉味噌が最後にすごい残っちゃった。みんな汁なし担々麺派ですか？スープの担々麺派ですか？どっちが多いんだろう。私はね汁なし担々麺派。あ、でも外で食べるんだったらスープの担々麺でもいい。どこだったかな、担々麺すごい美味しいお店あるんだよね。どこだったかしら、思い出したら言う。すごい美味しくて、
すごい、そう、すごい美味しいお店があるので、しかもめっちゃ辛い。なんか名前は覚えてる、商品の。なんかなんとか姫担々麺みたいな、姫担々麺っていうのがメニューにあった気がする。なんだっけな、どこのお店だったかな。なんか青姫担々麺とか赤姫担々麺だっけ、なんかそう姫って言葉が入ったの覚えてる。そのお店の担々麺がすごい、なんだろう、ものによってはねマジで痛くて食べれない。のがあって、そう、でもね値段はねそんな高くないお店だったよ。800円ぐらいで食べれた気がする。外で食べるにはね、麺類って言うとそのぐらいがまあ高くても出せるかなって金額な気がする。私はでも最近コンシア行ってないな、麺類で思い出した。かれこれ半年ぐらいコンシア行ってないかも。ごちそうさま。あちょっとね、日焼けに担々麺の肉味噌の粒が一粒だけ落ちてる。やだやだやだ、そんな普段こぼさないのに。ちょっとティッシュ持ってくるから待ってて。ただいまティッシュ持ってきた、しまって、そう、口も拭こう。なんか口紅拭いたみたいに赤い。うん、こちら様、辛かった、辛い、なんか今も辛い、ヒーヒーする。ちょっと酒飲もう。なんかぬるくなってきた。あー、おいしい。うん、でみんなは汁なし担々麺派、スープ担々麺派か。あー、みんなはそうなんだ。へえ、汁なし担々麺がみんな好きなんだ。うん、でちょっと待って、コメント欄見るね。うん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 、ああ、平均の金額は、え、みんな私がよそった担々麺だったら3000円は出す。なんかすごい嬉しいこと言ってくれるじゃん。3000円か、すごいね。私がよそっただけに
だけで250円の担々麺が3000円になるんですか。いやこれはいい商売になりそうだな。いいですね。ふぅ。ところでみんな今週1週間はどうでした？うん、うんうん、どうだった？時差がね。うん、あー、ほんとに私可愛かった？やっぱね、私はやっぱね、こうみんなが崇拝する、崇拝するっていうか、みんながねこう、あのみんなの秋の神様なので、やっぱ常にこうね、可愛い存在じゃなきゃいけないですよね。いやー、可愛いなって思った方はぜひお再生の方よろしくお願いします。そっか、恋心は可愛かったか私。じゃあ今日のこの後のコラボの生放送も、明日のクランドの生放送も、木曜日のタミーちゃんとのコラボも全部成功したんだね。よかったよかった。そう、最近ねコラボをね増やしてるんですよ。そう。やっぱね、もうちょっとこう仲がいいお友達がねたくさん欲しいなって思ったりっていうのもあるけど、まだなんだろう、新しいね、入り口から私のことを知ってくれる人が増えたらいいなってのもあったりしますね。うん。まあ、でもなんか今まで、今始まってだいたい25分ちょっとぐらいか、なんかでもみんないるような感じがする。でもね、結構私ね、こうめちゃめちゃ生放送感あふれてやってると思うんだよね今ね。なんかまるでオンエアじゃない。今ねみんながねどんなことをコメント欄に書くかもね手に取るようにわかりますよ。じゃあ皆さん、私がね、私の可愛いところを10個あげてください。どうぞ。チックタック、チックタック、チックタック、チックタック。いかがですか。ほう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 、いいですね、可愛いとこ10個。なるほど。髪の毛の色が可愛い、お目目が綺麗で可愛い、性格が可愛い、声が可愛い、あとお金がないところが可愛い、あとはわがままなところが可愛い、あとは、うんうん、笑い方が可愛い、あとは何、衣装が可愛い。本当に嬉しい。これノートママがね一生懸命描いてくれた衣装なんですよ。うんうん、あとは、うん、お酒飲んでるところが可愛い、酔っ払ってくれる、酔っ払ってるところが可愛い。おー、いいですね。10個なんてね、あっという間に出てきますよね。むしろ私の可愛いところは10個以上あるんじゃないですか。はい、って感じかな。みんなが考えてることは手に取るようにわかるんだからな。そう、そういえば、そう、今日の夜深夜2時ですね、雨のせいさんとのコラボ動画、雨にも負けず風にも負けずが、今日はね、せいさんのチャンネルでアップされるので、みんなね、お楽しみにお願いします。深夜2時ですよ。そう。なんか、なんで深夜2時なの？とか、いう質問ね。あと、なんか、マジレス？なんか、眠い、眠い、なんか、私とせいさん起きてるかわかんないけど、とかね。YouTube とかでも、なんでこの時間に？とか、なんかこう、そうそう、そういうのがあったりするんですけど、
まあみんなが思ってるほど深い意味はないじゃない。ただあれですね、なんかこう、まあ、今後動画でネタにする、ね、ネタにするっていうか今後動画でね、まあそのなぜ深夜2時にアップしているのかっていうのはね、まあ、お話しする機会があるかもしれないです。はい、別にみんなが思ってるほど本当にこう深い意味ではないので、そんなにこうみんなねこうトゲトゲした感じにならないで深夜の2時にね、こうなんとなくこう夜も更けた頃にこうね、なんかこう本当に緩い気持ちで聞いてくれたら嬉しいなっていう感じなので、私とせいさんのスタンスとしてはね。そうだからそんなにこうなんで深夜の2時に、なんで深夜の2時なんだみたいなそう、こうなにこう、ね、そんなになんかこう、そんなにってそんなにちょっとこうトゲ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 っていうか、そんな重い理由があるわけじゃないからまあ気楽な感じでね聞いてくれたら嬉しいです。はい、っていう感じかなはい、どうちょっとお水もね持ってきたんですよ。お水も飲む。辛いね。いや担々麺辛い。みんなどう、担々麺食べ終わった？うん、美味しい。そういえばコラボ動画といえば、皆さん私と桜月かのんちゃんのコスモスコラボですよね。コスモスコンビの朝枠生放送って見てます？そう、最近ね毎週木曜日ちょっと難しかった日は水曜とかにやったんですけど、基本的に木曜日の朝7時を定期にして桜月かのんちゃんと一緒に朝7時からの朝枠生放送しようってなってね、2人でラブラブと頑張ってるんですけど、どうですかあれ。うん、朝早くて起きられない。ニートの俺はその時間寝ている。ああ、そうなんだ。ニートこそね7時ってなんかね、オールスタートで起きてそうですけど。ああ、お仕事に行く途中で聞いてると。あ、どんちゃんと私が、可愛くて限界。あ、なるほど。いいですね。はあ、朝7時からムラムラする。ああ、それはちょっと、やめてくださいよ。そんな、急にはしたないこと言わないでください。そう。なるほどね。ダメですよ。朝7時からそんな。何を言うんですか。まあでもその朝7時からの生放送いいですよね。私はねすごくなんだろう、まったりとしつつも、こう木曜日ってねやっぱちょっとこう疲れが出てくる曜日だと思うんですよね。まあ、水曜日木曜日あたりって、そうだからそのちょっと疲れが出てるタイミングでね、少しでも朝ちょっとね、いつもよりね自分の心の温度がね、まあ、一度でも上がればいいなと思ってね。そう、ちょっとなんか素敵なこと言っちゃった。心の温度が一度上がればいいなと思ってなんてね。やだいやなんかちょっとエッチですねはい、心の温度が1度、2度、3度、4度、ドキドキしちゃいますね。はい、まあね、要するに言いたいことは、こうね、1週間の中で疲れてくるタイミングで、朝からね、ちょっとでも楽しい気持ちになれたらいいなと思って、のんちゃんと2人でやってるので、皆さんね、ぜひ、アーカイブでもね、楽しいと思うんですよ、聞いてる内容は。朝に聞かなきゃダメな内容っていうわけの、なんだろう、内容じゃないので、まあ、お昼休みとかに、ちょっとね、一緒にご飯食べる人がいない人とか、ちょっと言い方が悪いね、お昼休みとかにね、気分転換で、
聞いてくれたら嬉しいのかなっていう感じです。あとは移動時間とかですね、そう電車の中でとか、そう電車の中ってちょっとやっぱこう満員電車だったりするとイライラしちゃったりとかするじゃないですか。やだなー、混んでるなー、憂鬱だなーみたいになってするでしょ。そういう時に私とのんちゃんのね、キューティープリティーボイスをね、聞いていただければ、もしかしてこうなんだろう、誰かね、こう知らない人に足踏まれたりとかしてこうおいって言いそうになるところをニコニコとね、ニヤニヤちょっとやばいやばい、こうまあ、ニコニコとね、そんなにこうピリピリすることもなく一日の始まりをね迎えることができるのかななんてね思ったりもしておりますやばいよ、なんか今日のんびりに対してちょっと煽りが多い気がするな。最近私を知った人に嫌われてしまう気がする。私は結構ね、昔というか動画出し始めの頃はね、今より多分もっとひどかったと思う、煽りみたいなやつが。そう、じゃあ恒例ですね、お歌タイムいきます。何歌おうかな。あーでも私ね、やっぱねちょっと前に歌ったこの曲好きなんですよね。ちょっと待って、ただね今ビールすごい飲んじゃったからゲップが出るかもしれない、ごめんねみんなじゃあ歌っていきましょうか。はい、じゃあ前ね一回歌ったと思う、でもこれも歌ってみようかな。いただきます。エコーかけよう。はい、白い色は恋人の色。花びらの白い色は恋人の色、懐かしい白百合は恋人の色、ふるさとのあの人の足元に咲く白百合の花びらの白い色は恋人の色、夕焼けの赤い色は思い出の色、涙で揺れていた思い出の色、ふるさとのあの人のあの人の潤んでいた瞳に映る夕焼けの赤い色は思い出の色、思い出の色、思い出の色。なんだろう、すごい低い声でちょっとずっと喋ってたら高い音にちょっと声帯が上がっていかない、なんだろうあ上がったかなそう、じゃあ次の楽曲に行きましょうかね。次の楽曲何にしましょう。そうね、そうね、やっぱりじゃあちょっと声をね起こすためにも、まあ割と高めの音が登場するかなっていうね、ちょっと定番曲というか私がよくね歌う高い音が出てくる歌を歌おうかなと思います。じゃあね、何にしようかな。
低いな。じゃあ待って、迷う。じゃあ高い音、あ、木綿のハンカチーフとかね、アップになるのが多いからいいんじゃないかしら。じゃあこれにしますか。いきます。太田裕美さんの楽曲で木綿のハンカチーフ。恋人よ僕は旅立つ、東へと向かう列車で、華やいだ街で君への贈り物探すつもりだ。いいえあなた、私は欲しいものはないのよ。ただ都会の絵の具に染まらないで帰って、染まらないで帰って。あ、いいんじゃない。じゃあ次は何歌おうかな。あ、でもね、まだね、その全然、先週ちょっと新しくね、いろんな曲を頑張って、その今日なんでね、まだあんまりこうレパートリーとしては増えてないんですよね。なんかちょっとアップルミュージック見よう、何入れてるかな私。迷うね。ちょっといい声でね、最近ね、喋れるようになりたいなって思ってなきゃ、なかなかこういい声になんない。迷うね。難しいね、ノートママになっちゃう。あー、じゃあ、あー、迷うね、すごく迷うね。あ、何やってんだろう私一人で。はい、あ、でもあれはあ、これはダメか、ジブリか。そう、ジブリの曲はね、あんまり良くないので、あれ入ってないね、意外と。まあいっか。そしたらじゃあ、前回ね、私が歌ったのとちょっとかぶってしまいますが、個人的にね、最近私がこうよくね聞く演歌で好きな曲ですね、これを歌ってみようと思います。越前竹舞、石川さゆりさんの楽曲です。いきます。白山おろしの風に乗り、雪降り虫が来たという、愛しい人のその胸に私もすがってみたかった。唇に触れもせぬ、それも恋、体だけ求めてもそれも恋。
弾ける反り返る叩く震える波を打つ障子開ければ一面竹の海。はい、以上越前竹舞でした。はい、石川さゆりさんの楽曲いいですよね。はい、あとはじゃあもう同じく石川さゆりさんの楽曲で、私がねもう毎週この歌はね絶対なんか歌うようにしているこの曲いきますか。なんだかわかりました？はい、ではいきます。石川さゆりさんでウイスキーがお好きでしょう。ウイスキーがお好きでしょう、もう少し喋りましょう、ありふれた話でしょう、それでいいの今は、気まぐれな占いが二人をめぐり合わせ、消えた恋閉じ込めた瓶を開けさせたの、ウイスキーがお好きでしょう、この店が似合うでしょう、あなたは忘れたでしょう、愛し合ったこともウイスキーがお好きでしょう、もう少し喋りましょう、ありふれた話でしょう、それでいいの今は。はい、ありがとうございます。ウイスキーがお好きでしょうでした。じゃあ次の楽曲は、じゃあこの曲もねまた歌おうかな。これも好きなんですよ。大橋純子さんの楽曲でシルエットロマンス。恋する女は夢見たがりの、いつもヒロイン、つかの間の鏡に向かって愛弁しるの、色を並べて迷うだけ、窓辺の憂い顔は装う女心、茜色のシルエット、あなたに恋心盗まれて、もっとロマンス私に仕掛けてきて、あなたに恋模様を染められて、もっとロマンス
止めないで。はい、以上シルエットロマンスでした。いかがですか、シルエットロマンス。この曲をね、私ね、すごく好きな楽曲ですね。エロくないですかこれ。あなたに恋心盗まれてなんてね、超いいですよね。あ、今土曜日の天気を見たら雨みたいですね。じゃあなんか雨ソング歌おうかな。やっぱ雨ソングって言ったら定番はあれですよね、私的に。水色の雨いっちゃいましょうかね。じゃあ矢上純子さんの楽曲で水色の雨。あー水色の雨、私の肩を抱いて包んで降り続くの。あー崩れてしまえ、跡形もなく流されてゆく愛の形。優しい人ね、あなたって人は見ないふりしていたの、私の過ち。ひとときの気まぐれ、通り過ぎるまで忘れてよ忘れてよ、愛したことなど。ああ水色の雨、私の肩を抱いて包んで降り続くの。ああ忘れてしまえ、跡形もなく流されてゆく愛の形。はい、以上水色の雨でした。ちょっとね、私やっぱり大きい声をもうちょっとね出せるように防音の壁みたいなやつ作ったりしたいなね。そういつもね、オート配信だからこう自分の声量の4割ぐらいしか出してないですね。出せてない。そうやっぱ 10の声量でいくと苦情がね来ちゃうので、あの神社の裏とかから。はい、じゃあ次の楽曲はこれ歌えるかな。私これもね、雨といえばこの曲も好きなんですよね。八代亜紀さんで雨の慕情。心が忘れたあの人をもう、膝が重さを覚えてる。長い月日の膝枕、タバコぷかりとふかしてた。憎い恋しい憎い恋しい、めぐりめぐって今は恋しい。雨雨降れ降れもっと降れ、私のいい人連れてこい。雨雨降れ降れもっと降れ、私のいい人連れてこい。
多分ちょっと音違ったかな。でもこんな歌だったような気がします。あ、八代亜紀さんの楽曲ですね。ちょっとじゃあ、私の得意のね、八代亜紀さんのモノマネもね、この歌をね、このバージョンでも歌ってみようと思います。普段歌ではね、やったことがあるんですけど、ではもう一度いきます。心が忘れたあの人を思う、膝が重さを覚えてる、長い月日の膝枕、タバコぷかりとふかしてた、憎い恋しい、憎い恋しい、めぐりめぐって今は恋しい、雨雨降れ降れもっと降れ、私のいい人連れてこい、雨雨降れ降れもっと降れ、私のいい人連れてこい。はい、いかがでしたでしょうか。モノマネバージョンでした。じゃ あ今週もね、じゃあアニソンをね、一曲はねやろうと思います。じゃあね、これ前よりうまく歌えたらいいな。魂のルフラン。私に帰りなさい、記憶をたどり、優しさと夢の源へ、もう一度星に惹かれ、魂のルフラン。青い影に包まれた素肌が、時の中で静かに震えてる、命の行方を問いかけるように、指先は私を求める、抱きしめてた運命のあなたは、季節に咲くまるで儚い花、希望の匂いを胸に残して、散り急ぐ鮮やかな姿で、私に帰りなさい、生まれる前にあなたが過ごした大地へと、この腕に、あ、違った。この腕に帰りなさい、あ、この手に帰りなさい、めくり合うため、奇跡は起こるよ、何度でも魂のルフラン。はい、以上です。ちょっとね、最後噛んでしまったんですけど、すいません。そして、もうどう、はい、っていう感じでした。はい、もっとね、上手に歌えるように練習頑張るので、まあ、魂のルフラン今後もよろしくお願いします。はい、ということで、そろそろ終わりにしようかなと思うんですけど、皆さん今日はいかがでしたか。美味しく夜ご飯食べれました。
ぜひね、今日面白かったよっていう方はお賽銭を投げてくれたら嬉しいなと思います。たくさんのお賽銭お待ちしてます。よろしくお願いします。で、今日ねお賽銭を投げてくれた方の名前はちょっと私は今日は読むことができないので、後日次の生放送の時の放送の冒頭でお名前を読ませていただきますので、そちらで、はい、ご勘弁をお願いします。はい、あとはですね、今日楽しかったよって方はハッシュタグ祭りライブでツイートをたくさんしてくれたら嬉しいです。あと今日初めて見たよって方はチャンネル登録の方をぜひぜひよろしくお願いします。はい、どうだった？みんな私ね、今日みんなに何喋ろうかなって考えてて、他にも喋りたいこといっぱいあったんだけど、まあこれは他の生放送の日に喋ろうかな。そう、この前なんかヘリコプターで外国に行く夢を見たんですけど、ちょっとその話とかもねしたかったんですけど、はい、ちょっとね時間が許す限り他の生放送の時にお話しようかな。うん、では皆さんお賽銭投げました？ご飯は美味しかったですか？美味しいご飯今日完食できましたか？はい、ぜひいつだ？6月20日の私に6月20日のね私によろしくお願いします。はい、6月20日の私によろしくお願いします。はい、未来の私頑張れ受け止めろじゃあ今日はこのぐらいで終わりにしようと思います。うん、はい、では皆さん今日もありがとうございました。おつかっかー。本日の風宮祭り一緒に夜ご飯食べよう生放送はこれにて終了いたします。今日の感想はハッシュタグ祭りライブでツイートをお願いします。今日初めて見たよって方チャンネル登録をよろしくお願いします。では皆さん、手を洗って歯を磨いて体をあったかくしてゆっくりおやすみなさってくださいね。